皆さんこんにちは。今回は洗い流すパック6選を徹底比較していきます。今回は保湿力、肌への優しさ、使用感、3つの観点から検証を行いました。ランキング下位から順に紹介していきますので、気になる商品があれば概要欄からチェックしてみてください。6位はスキンフードブラックシュガーパーフェクトエッセンシャルスクラブ 2X。 オイル成分を複数配合しているスクラブ入りのパックです。スクラブの粒は柔らかく肌なじみが良いので、使い心地の良さは高く評価されました。ただし保湿力の低さが難点。成分評価では9大点を獲得しましたが、保湿力検証では平均を大きく下回りました。使用後には素早く保湿ケアを行いましょう。5位はワフードメイド酒粕パック。保湿成分であるオリジナルの酒粕エキスを2倍配合した新処方とアピールしています。固めのテクスチャーは塗り広げにくく、酒粕の香りが強いので使い心地は人によって好みを分けるでしょう。刺激となりうる成分がほとんど含まれず、肌に優しいのが魅力です。オイル成分がしっかり配合されているので、洗い上がりの肌を柔らかくする効果が期待できます。一方、保湿力の検証では大きな水分増加は見られず、今一つの結果となりました。4位はもっちスキン吸着もちパック。米由来成分を9つ配合しており、これ一つで保湿パックだけでなく角質ケアまでできます。名前の通り吸い付くように肌に密着しますが、密着性が高い分なかなか洗い落とせないのが面倒だと感じそうです。成分評価では高評価を獲得しました。しかし毛穴汚れを取り除きやすくすると謳っている酵素は、敏感肌の人には刺激となる可能性があり、長時間肌にのせる際には注意が必要として、刺激性の面では減点となりました。洗い上がりはやや突っ張りを感じ、潤いを与える働きには期待できず、保湿力検証でも低い評価となりました。3位は毛穴なでしこお米のパック。毎日使用可能な洗い流すパックです。スクラブの粒が入っていますが、特に刺激は感じにくく、洗い流すとしっとり感があります。多種の米由来の成分や保湿成分が豊富に配合されており、成分評価では高評価を獲得しました。多くの保湿成分が配合されているためか、保湿力検証では平均 20% 水分量が増加し、9大点をキープ。一定の保湿力に期待できるので、乾燥肌の人や乾燥シーズンも問題なく使用できるでしょう。2位はファミュフラワーインフューズドファインマスク。カメリアの花びらが入ったジェル状の洗い流すパックです。ジェルは軽いテクスチャーで伸びが良く、洗い流した後は肌がもっちりしたため好評を集めました。成分評価では角層の潤いを守るヒアルロン酸 NA、 糖類、PCANA などを配合しており、申し分のない成分構成として高評価を獲得。保湿成分の保水効果のおかげか、使用後の水分量は平均 21% 増加し、保湿力検証では9大点を獲得しました。ベタつきがないので、脂性肌の人や夏シーズンも使いやすいでしょう。1位は透明白肌薬用ホワイトパック N。 有効成分としてトラネキサム酸を配合した薬用の美白パック。スパチュラが付属しているため、最後まで清潔に使えるのも嬉しいポイントです。生クリームのように滑らかなテクスチャーが使いやすく、洗い流した後はしっとりした肌になりました。また保湿力の検証でも高評価を獲得。平均 34% も水分量が増加し、乾燥しやすいシーズンや乾燥肌の保湿ケアにぴったりです。その他、美白効果が期待できる有効成分が配合されているので、夏場の日焼けした肌にも向いている商品です。概要欄から購入リンクやマイベストの記事も見ることができるので、ぜひチェックしてみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いいたします。